はい、どうも皆さん、こんにちはかな。時間的にはごきげんよう、ライデンです。ニアオートマタやっていきましょうかね。音入ってるね。よっしゃ、やっていこう。で、ちょっと昨日プレイ終わってから調べたんですけど、自分がやりたいことは、今はまだできないので、まあ、とりあえずこのまま進めていこうかなと思います。いや、暑い。どこだ、ここ。いや、中央こんな感じなんですね。おお。あれ、ここ通り抜けられない。あれ、ここ通り抜けられないんでしたっけ？通り抜けられます？ちょっとまあ単純に、ニオートマトって真ん中が陥没してる時間が長、すごい長いので、まあ、もうそのせいにします。暑い。とっととアネモネんとこ行くぞ。いやー、だいぶなんか急に暑くなったんで体が持たない。てかまあなんか雨降ったりとかもしてるんでね。到着。ここがレジスタンスキャンプか。まずリーダーに情報を聞いてみましょうよ。お前たちは山田さん2号、あれ、2号 2B のことを知ってるんですか？いや、バンカーから連絡が来てたからな。私の名前はアネモネ。この辺り一帯のアンドロイドレジスタンスを取りまとめている。バンカーから話は聞いている。このエリアの調査担当になったらしいな。情報は私よりも他の連中の方が詳しいだろう。私を通さなくていいから好きに聞いてくれ。入り口近くに機関車みたいな頭をかぶったやつがいるんだが、変なやつだ、物知りだからいろいろ聞いてみるといい。いや、アネモネさんの過去もアネモネさんの過去で結構壮絶なんですよね。過去の遺産である武器をセーブしますと描かれてね。手助けしよう。よし。で、まあ、これ、おつかいミッションなんだね。あ、これはすぐ変える。特にいらないっす。普通に、ね、ボタンの押し間違いで変えたからギターを強化するチップ調整中。足が悪くてね。戦力を引き受けよう。オンに切る。壊れたゼマに小さな歯車、壊れた回路を集めてくれ。お使いミッションですね。メンテナンスや。この辺をどんどん買った方がいいんですよね。ちょっとでもお金も集めないといけないから、ちょっと後回しでいいか。ちょっとまあチップも今あんま持ってないんでいいか。熟成の笛な 電磁波遮断装置なんだよ。嘘だけど、嘘なんかね。
どここの辺に大事なこと言うやつがいたいたいた。この子かな。あ、で、こいつ記憶が壊れてしまう。どっかに結構大事なことを一言ポロっていうやつがいるんですよ。月が壊れる前はこの辺りも夜ってのがあったらしいので、これってどういうことなんでしょうね。これすごく大事なワードだと思うんですよ。月が壊れるってこれどういう意味なんでしょうね。これ人類は月に逃げ延びてるらしいんですけど、月に では人類が逃げ延びてる月が壊れたってことは果たして君は何を言ってるんだっていうことなんですよ。早口よく喋る人、これだからオタクくんはさーって言われちゃうんですよ自分もわりかし早口な方なんでね、あの喋りしたらもう止まらないというか、なんかもうね、自分が喋りたいことをね、どんどんいっぱい喋っちゃうんですよね。人の話も聞かずに、だからね、人の話聞いてないって言われるしね、人の話もどうせ60歩最初から聞いてないんですよ。はい、行きましょう。ここは植物の侵食がかなり進んでいますが、当時はかなり大きな都市だったんでしょうね。オペレーター6O より 2B さんへ。定期連絡の時間です。こちら 2B、 異常なし。それは良かったです。今日の地球の天気はいいですか？問題なし。それは作戦に関係する情報？いえいえ、そうではなくて、天気がいいと気分がいいのかななんて。気分が良くても良くなくても作戦には関係ない。 2B さんらしいですね。それではまた。あのバカ撃たれたことに気づいてねえぞ。皆さん向こうで振り回してるからと思ってほっとったらこっちだったと。レッドが出たんだね。イエーイ。よし、これで道具屋さんに頼まれたものは全て集まりましたね。雑用って大変ですね。地上のレジスタンスはヨルハ部隊にとっても大事な同胞。彼らの手助けをするのも私たちの重要な任務だから、文句を言わない。はーい。ちょっとまあ大概の方はもうあのニアオタマトよくご存知なんでいらないと思うんですけど、あのレジスタンスとこの今操作しているヨルハ部隊ですねは両方ともアンドロイドという大きな括りでは一緒なんですけども、アンドロイドの方がもともとは古くから、機械生命体にその、まあ、人類の側の戦力として戦っている、まあ、状態になっておりまして、でその中の、まあ、特殊部隊的な地図でですねと思っておいてください今は。よし、終わり。これで全部かな。武器屋さんに見てもらいましょう。樹液いや、あのちょっとあの、ね、個人名というか、あの個人のハンドルネームだそうでした。いや、このコントローラーすげえ押し心地いい。ちょっとパソコンの位置をずらしますね。あれ、あ、こっから行けるんだったっけ。あ、行けないんだっけめっちゃ反応が多いな。これか。完全に忘れてます。自分の足元、あ、うん、いや、何か管理しようにできない。
まだオリジナルパーツなんだ。長い戦争の間に修理した部品を乾燥して乾燥して最初から残ってるのかな。まあ要はこの人たちは全身がまあサイボーグではなくて、まあなんていうか全身がまあロボットなので、彼にとってその左足はまあ今話にあった通り一番最初からそのまあ足だったっていう、そういうパーツなんでしょうね、おそらく。それは交換したくねえわな。なんかくれた。何をどうかする。どっちにしようかな。砂漠地帯、よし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 、いいよ、行こう、レッツゴー。くれぐれも気をつけてて、なんかフラグでしかない。どうしようかな、本当はちょっと強化していきたいんだけどな。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。あ、間違えた。経験値ゲージ、これはいる。あと、釣りかの表示、これはいらない。まあいいか、あとは。カスタマイズすべてのチップ経験値と、あとアイテムの表示はね、本当はしたいんですけど、まあいいでしょう。それじゃあセーブをしよう。このゲームのすごいところって、あ、おっとっとっと。ポンド042からオペレーターへ、レジスタンスリーダーより指定のあった場所の座標データを確認。オペレーターよりポンド042へ、座標データ確認。目標地点にマーカーをポイント。砂漠は気温が高く日差しも強いですから補給が難しくなります。ちゃんと準備してから行ってくださいね、スービーさん。まあ単純にじゃない、もうなんか単純にっていうのが口癖なんですけど、何の話をと思ったっけ。あ、このゲームって、BGM がそのエリアごとに入れ替わったりとか、こう敵によっても入れ替わったりするんですけど、あれってどうもなんかそのネタバレ放送で言ってたのは、バックグラウンドでこうずっと音楽を流しておいて、で重ね重ねによってそのエリアで切り替えてるらしいんですよ。すごいですよね。それが普通なのかな。ちょっとあまりゲームを作ったことがないので何とも言えないんですけど、この辺ない。行くぜー。
防弾タイプでもこれで、は、これで攻撃できるんかい。ボーン。ダメージ通ったんかな。押してるだけか。押してるだけだったわ。で、ぶん殴られた。跡形もなくなった。今ちょっとこのミッションちゃちゃっとクリアしてしまいます。ちょっと自分のやりたいことこの先にあるんで、ちょっとこれクリアするのは必須なんで、こういう風に今 BGM 切り替わったでしょう。これがそのずっと重ねてるっていうあれらしいです。どうも。メール来てたの？紛失する。いや、もう取った。あれがないと戦えないから。ショップ？ああ、この先の岩場で仲間が待ってるから、そっちに向かってくれ。あれ？これ、誰かスタッフさんの声だな、多分。こいつだって喋らなかったもん。砂漠地帯には補給する場所がない。何か必要だったら、ここで交換していった方がいいな。何か交換していくかい？寝袋は買っとこう。あいつ喋ったっけ。月面人類会議より地上で奮戦しているアンドロイド諸君に告げる。現在機械生命体との戦闘は膠着状態にある。長期にわたる戦闘により諸君も疲弊していることだろう。だが諦めずに奮闘を続けてほしい。地球の奪還は月面にいる数十万の人類の悲願なのだ。人類に栄光あれ。人類会議の放送はいつも堅苦しいですね。リーダーから話は聞いた。私の名前はジャッカス。よろしく。よろしく、ジャッカル。砂漠の機械どもを退治してくれるって？じゃあ、封鎖している入り口を開けなきゃね。ええ。でも、どうしてこんな変な場所にいるんですか？こいつが変なやつだからだよ。これはね。巻き込まれたら危ないよね。あんまり無理しないようにね。月面人類会でもな、もう最初からうさんくさかった。封鎖しているゲートを爆発で開けるなんて乱暴な人ですね。なんかお面かぶってる。なんかあれですよね、スターウォーズのレースでこういう場所ありましたよね。わーい。鳥取砂丘。よっしゃ、いいかー。いつもここ戻る場所わかんなくなるんだよな。でな、なんか確かどっかすぐこの辺にな、ポットが一個滑りますね。落ちてるはずなんだよね。ごめんね、ナイエス。ポットがな、この辺に落ちてるはずなんだよ。すー、違ったって。あった。これはポット？推測。
所有者が何らかの理由でセーフモード状態で投棄。どんな事情で捨てたんだろう。再起動して使えるようだったら私を管理者に上書きできるか試してみて。起動確認、アクセス成功、所有者の上書き登録成功、特殊兵装が使用可能。よし、いいね。とりあえずまずこれはやっといて、でちょっとじゃあミッション行こうかな。このポットがね結構強い。敵の反応が近づきました。気をつけましょう。出てくるはず。来た。機械生命体が言葉を。こういう個体も増えたってレジスタンスの人が言ってましたね。どうして最近になって増えたんだろう。早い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 。まだおったわ。イエーイ。さあどんどん向かいましょうかね。敵ほぼないか。あいつは関係ねえやつだな。あいつはなんだ。アンドロイド敵排除。怖い。機械生命体にも怖いっていう感情があるんでしょうか。出てる。視界一人アップか。まあ持っててもしゃあねえっちゃしゃあねえなんですけどね。おこっちなんかありますね。なんかあれじゃない。ここあれか、箱か。うん、こいつらおるだけやん。こいつら何やすバカ。そいつはちょっとバカ。何やす加減しろ、加減を。数千年が経過した。もう絶対滅んでるって。大本営発表なんだ。いわゆる出てきたぞ、あいつかな。て敵敵殺すのをして。いや、こんなで、こいつらはなんで余計なものを身につけてるんだ。昔人間が着ていたものに漢字が似ていますね。データで見たことがある。そういえば顔のペイントも共同体特有の化粧みたいだ。ちょっと行こう。わお。潜んでやがった。回収。
回避距離アップはな、あんまり回避しないで持っててもしゃあないんですよね。わお、なんだなんだなんだ、どこ、うお、なんだこいつら、やべえ、何今のは。なんで急にそんなことになった、ビビったぞおい、さすがに。ニーアオートマタ1、2を争うぐらい今のはホラーだったぞ、やめてくれやめてくれ。今のところがリアクションポイントなんですよね。なに、なに、なに、どうした、なに、なにこれ、なんか、自爆、自爆、じゃあ、うわー、ボーンってならんといけないんですよ。で、私にはそれは無理です。そういうプレイは期待しないでください。ナイエス君さあ、やる気ある？ロックオンしない方が当たってるな。わお、誘い込まれてる。トゥビー、やつらの言葉に意味はありません。ランダムで単語を発生しているだけです。大体助けてって言いながら攻撃するなんて矛盾してるし。そうだね。え、でもそんなもんじゃないですか。何かその自分のまあ内面であって、それこそ恐怖からの攻撃っていうのはまあ動物ではよくあることなので、別にむしろその方が自然というか、あ、正直つけよう。つけれるかな、チップの容量が足りないかも。カスタマイズちょっと一回最適化してと、はい、いける。あと 4ならつけるけど、まあいいか。正直は便利すぎて手放せませんわ。ここだっけ、一撃で仕留めるか。どこ行った？あっちの岩場に逃げましたよ。ターゲット個体識別信号をマーク。よし行こう。もうおそらくあの自分のパソコンの今やってるパソコンの性能があんまり良くない、良くない、まあ良くなくはないんですけど、まあ最新では全然ないので、むしろあのギリギリなんで。ギリギリあのまあ、入門レンジぐらいなんで。
とあれちょっとかくつくことがあるかもしれない。ちょっとご了承ください。録画しながらやってるんで。あれは怪盗人類の住居だったエリアの廃墟、鉄骨とコンクリートでできた高層建築に大勢で居住し、マンモス団地などと呼ばれていた。そこで感染症が蔓延した。以上、メールが来たのか。アクセスポイントからメール受信の連絡。まあ、あれですよね。砂漠化したんか、それともともと砂漠だったところに住んどったんか、ちょっとわかんないですけど。まあ、こういうの引いてあるってことは、おそらく砂漠化したんでしょうね、ここは。なんかあるんですよ。あれか、アクセスポイントか。お前たち、人でない。お前らもだろ。どこ、この辺また、よしよし、木星占い開発部の女子ね。最近、開発部の女子の間に流行ってる木星占いって遊びご存知ですか？木星の大光斑の色と形から、大赤斑か。大赤斑の色と形から健康運や仕事運、恋愛運なんかも分かっちゃうんですって、すごいですよね。今度チャレンジしてきます。あ、まだしてないんだね。まだしてないね。あ、そうだったな。なんか、結果があったから教えてもらえるんだったっけ。西村さん、久しぶり見たな。さあ皆様、もう少ししたらあの、お待ちかねの、はい、ごきげんよう。あれ、当てらんない。わお、ちょっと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 、今アイテムの箱当ててるでしょ、ね、それだって攻撃しちゃダメって言われませんでした。これだから機械くんはさーって言われるんですよ。倒す必要ないよね、多分。よいしょ。ぶん殴られたんだじゃ。お腹出ちゃった。倒さん方がよかったな。回復。お前たちは偽物。いずれ壊れて。もう一個反応がある、あれか。引きつけて、て。ちょっと待って、次くらったらさすがに死ぬわ。
あれ掴まれたらほぼ死にますか、今のヒットポイントだと。それはさせねえよ、厄介だから。ちょうどレベルも上げておきたかったですし、まあいいとしましょうか。時間かかる、時間食ったけど。可愛げがあるって言ってしまっていいのかどうかってとこですよ。どういう基準で言葉を選んでるんだろう。考えてるんじゃない？人間のこと勉強して。つけれたっけ。あー無理。はい、というわけでね、ちょっとここで一旦録画の方は切らせていただこうかと思います。ご視聴ありがとうございました。すぐ続きやるんで心配しないでくださいね。皆様のね、大好きなシーンが見れますので、はい、ご視聴ありがとうございました。また次回のパートでお会いいたしましょう。それでは皆様ごきげんよう。さよなら、バイバイ、またね。お相手はライデンでした。 See you。